こんにちは、白本彩乃です。ウイルスは人を選びません。ただ最も恐るべきことは、感染を過度に遠ざけようとし、心なしに生まれている医療従事者やその家族に対する差別です。今は互いに手を取り、エールを送り合う時です。 Do your part。 それぞれの立場で共に戦いましょう。私たちにできることが一人一人あるはずです。一人はみんなのために、みんなは一人のために。ストップコロナ差別。